日は鵠沼でちょっとサーフィンセッションしたいと思います。いろんな波に乗ってこのボードのテストしてフィードバックを少しできたらいいね。久々になんかスワロー乗ったけどテール割れてるから、なんかこういう合わない波とかなんか楽かも。なんかトロイセクションとか結構スンって抜けたりとかできるから、技してる時もいい意味で軽くて、走ってく時もなんかこうスイスイいけるからすげえいいかも。意外にあんちょっとあります、うん、相変わらず癖あんなのなんかこんにちは、神田大佐です。今日はちょっと早起きして鵠沼に来てるんですけど、ちょっとあの波が上がってきたので今日は鵠沼でちょっとサーフィンセッションしたいと思います。ニューボードをゲットしてこれなんです、ちょっとペイントもしてかなりいい感じになってるんですけど、もう一本作ったんですけど、もう一本はまた違う日にテストしてあるので、またそれは他の動画でぜひチェックしてください。で今日はこれをテストしていきたいと思います。波が今どうだろう、腹胸ぐらいでちょっと映してもらえば分かると思うんですけど、人が半端じゃない、いつも通りですね、安定のワンピークに 4,50 人はいると思うんですけど、僕もあんま今日ちょっと時間ないんでパッパッと乗っていろいろいろんな波乗ってこのボードのテストしてフィードバックを少しできたらいいなと思います。はい、それでは行きたいと思います。してるけど自分がワークしてない波はでもまあセットはいいの乗れれば、最後のとか普通にめっちゃいいと思ったけど、最後フィニッシュバーンってめっちゃ攻めようと思ったら普通に刺さったら、はい、もうちょい自分の体が戻ってきたら良さそうだ。板は超速いからいいね。久々になんかスワロー乗ったけど、やっぱテール割れてる分なんかこういう合わない波とか楽かも。なんかトロイセクションとか結構スンって抜けたりとかできるから、技してる時もいい意味で軽くて、走ってく時もなんかこうスイスイいけるからすげえいいかも。あとフィンね、試しにちょっとミック今日セットしてみたけど、ミディアムでなんかサイズ感微妙だよね。鵠沼だから、はい、まあ、セットは胸ちょいぐらいあるのかな、胸肩ぐらいあるのかな、今あるからちょっと ラージでもいいのかなって思うけど、まあでもパワーないから逆にミディアムでも OK かなみたいな。
感じで、とりあえずもうちょいやってきていいですか。はい、もう一回やらせてください。次は決めれそうなんで、はい、お願いします。お願いします。そうです。いやー来ないっすよ、超待ったっすよ。20分ぐらい待ったじゃん。かかったよだいぶ。さすが受けのまま事故起こっちゃった。板さっきより慣れてきて良さそうなんだけどね、なかなか波を来ないとさすがにお手上げっすね超厳しいっす。久々になんか波が来なすぎて心が折れそうになったもうちょいなんだろう、こういうダラダラの波よりも押しがあって張ってる波の方がよりなんか反応してくれていいのかもしれないけど、久々に釘沼入ったけどやばいね何にも押してくんないこれはもう自分でスピードつけるしかないパターンが結構あるから、ちっちゃう癖ついちゃったりとかしちゃうよ。久々に入ったけどもう全く分かんなかったフォームなのにまあ他の人からするとなんか乗れてんだろうなみたいな、乗れてん、お前しか乗れてないよみたいな言ってたけど、僕も乗れないですまたこのボードはテストをしたいんで、時間ある時にプラス波がいい時に乗ってテストしたいと思います。前回あのこのボードでサーフィン撮ったんですけど、あんま決めれなかったんで、ちょっとリベンジということでもう一発サーフセッションしていきたいと思います。で今回はちょっとフィンも変えて、ちょっとラージにして、アルミニックのラージにもちょっと変えたんで、まあこれでちょっとテストしていきたいと思います。温床はめっちゃ強いんで、ちょっと角っこで撮ってます。後でレポートします。というわけで、前回この前このボードでサーフィン動画を撮ってもらって、その夕方暗くて最後言えなかったんで、温床の胸肩ぐらいの波でやったんですけど、最終的には結構いい感じに乗れて、カットバックとかもすげえいいターンできたし、バックサイドも一発いいリッピングもできて、当たった時のパンチっていうかヒット感はすげえいい感じで、もうちょい鳴らしたらもっとうまく乗れると思うんですけど、まあ温床の中ではそこそこいい感じに乗れたんで良かったかなって思います。まあ、久々のスワローだったんでテール割れてるんですけど、まあ、かなり昔から結構スワロー好きで試合とかでもよく使わせてもらってたんですけど、久々だとなんか懐かしい感じがあって良かったです。今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。最後まで見ていただきありがとうございました。今後もいろいろ動画
上げていくので、ぜひチェックしてください。ありがとうございます。